始まるぞ。どうも、カイザーレンダーです。本日はですね、ディジョン、暴竜機械獣 X、レビューしていきたいと思います。ほら、箱キラキラしてる。キラキラ。この、ディジョンっていう会社なんか、箱キラキラさせるの好きっすね。これね、もともとなんか、この X ついてるんですけど、ちょっと前はですね、X がついてないバージョンで、で、その X がついてないバージョンに塗装とかを追加したバージョンがこの X なんですよ。まあ、その、まあいいっすか、すいません。上げてきます。よいしょ。ここもか。はい、こんな感じっすね。あ、いや、かっこいいっすね。剣がついてて、はいはい。で、この蛍光グリーンのアクセントがいい感じっすね。早速遊んでいく。それでは、暴竜機械獣 X。まずこのティラノサウルスモーロですね。いや、なかなかいいと思います。ティラノサウルス好きなんで。はい、いいんじゃないでしょうか。口は、こう閉じないですね。閉じないんですけど、まあ、ちょっと、もう、半開きっていうのが、ちょっと間抜けかなって思うんですけど、まあ、OK です。全体こんな感じで。やっぱりこの蛍光グリーンがいいアクセントになってますよね。可動は、こう、このちっちゃい腕と、足、まあ、そうですね。まあ、こんな感じです。じゃあ、変形させていくぜ。トランスフォス暴竜機械獣 X。 わけがわかんない。完成しました。暴竜機械獣 X ロボットモード、ですね、個人的にめちゃめちゃかっこいいと思います。今のところ今回買った中国の玩具の中で開封したものの中では一番気に入りましたね。はい、かっこいいです。すっげえかっこいい。可動はまずこんな感じで。まあ、一応特徴としてはですね、クリック関節は一切使われてないです。全部普通の関節なんで、もしかしたら遊んでると、下手る可能性がありますね。なんかプラモデルで遊んでる感覚ですわ。なんで、そういった玩具的な、クリクリ感はちょっとない感じですね。で、頭部がこんな感じで、顔超イケメンじゃないですか。かっけえな、おいおい。白こんな感じですね。よし、じゃあ早速行きましょうか。デュアルセイバーを使う、勝手に命名です。まあ肩についてる頃なんですけど。よし、こう持たせて、かっこいい。かっこいい。超こういうの大好物だ。そう。まあただですね、あまり手放しで喜んではないんですよ。実はですね、変形の工程の関節、ここなんですけど、ちょっとわかりますでしょうか？もうですね、白くなってる。
だからそのうちこれパキッと割れちゃうんじゃないかなっていう心配がすっごくあります。一応シリコンスプレー拭いといたんですけど、まあ、ここのやっぱりジョイントの破損怖いなって思いますね。で、あとは、そうですね。なんか、肩を、なんか、最近の玩具みたいに、こう、前後にはできないんですよ。固定されてるんで。なんで、まあそういったところで可動範囲はちょっと狭いですね。ただ、腕をこういう風にすることはできるんで、まあそういったところでポージングを取っていく感じではありますが、いや、もう、とにかく、超かっこいいですよ。もう、ずるい、なんか、このかっこよさだけで、他の、なんていうか、微妙な点が全て許されてるみたいなさ、なんか、イケメンとか、可愛い子なら何でも許されるみたいな、世の中そういうもんですよね。うん。よし。まあ、とにかくですね、超気に入りました。え、これ何件ぐらいだったかな ?100 件ぐらいだったと思うんですけど、まあ、だいたい、向こうで1700件ぐらいですね。いやー、いいんじゃないでしょうか。はい。こんなすぐ、このディジョンっていう会社、僕、なかなかいいなと思いますね。な、確かに真珠舞踏は破損がありましたけど、パッケージも結構いつもキラキラしてて気使ってるし、玩具のレベルも結構高いですね。まあ、一応1位は巨神戦撃隊の玩具を作ってるアウディだと思ってるんですけど、ディジョンは2番目ぐらい、かなと思います。まあ、日本で言うと、バンダイとタカラトミみたいな感じですね。うん。ちょっと今危険な例えをしましたかね。すいません。では、こんな感じで。まあ、ではですね、大変気に入りました。今後とも、皆様の購入の参考になるようなレビューを心がけていきますので、チャンネル登録、高評価、コメント、よろしくお願いします。カイゼリンでした。ありがとうございました。なんかですね、やっと当たり引けたなって感じです。